チャンネル創設者で、実業家のひろゆき氏が30日に YouTube 配信を行い、お笑いコンビ、オリエンタルラジオの中田敦彦が、松本人志を批判したことについて、解決策を提案した。中田は29日に、自身の YouTube チャンネルで、松本人志への提言と題した動画を公開。その中で、松本さんはあらゆる大会の顔役なんですよ。審査員って権力。それが松本に集中。漫才、コント、大喜利、漫談にもいる。これって全部のジャンルの審査委員長が松本人志さんっていうとんでもない状況と指摘し、波紋を呼んでいる。松本が審査員をいくつか降りた方がいいという中、の提案に対して、ひろゆき氏は反対だという。その理由として、松本人志さんが審査員をやってるので多くの人が見る。M1 でこういう人がいるんだというので、結果として、若手が売れるという構造になってるんですよ。松本人志さんがやってないショー、レースもいっぱいある。そういう視聴率が低いショーレースに出て、賞を取ったとしても、結局売れないんですよと説明。続けて、多くの人が見るようなショーレースが必要。多くの人が見る賞レースというのは、誰が審査員かというの人は見るんですよと審査員の重要性を説いた。松本人志という看板のおかげで人が見るようになる。なので松本人志さんが出る賞レースが減れば、それだけ人は賞レースを見なくなってしまって、新人が生まれる機会が減ってしまうんですよと指摘した。中田の松本人志イズムにみんなが頼りすぎてしまうのは良くないという意見に理解を示しつつも、中田さんが自分で賞レースを作るべきですと解決策を提案。中田敦彦賞レースで中田さんが面白いという人を表彰して新人がそこで育つようになったら、それは松本人志イズムではない芸人の出口になるんですよと話した。中田さんがその賞レースの審査員をやりますというのであれば、手伝い、うし、そっちの方が正しいと思いますよと協力する姿勢を見せていた。